Welcome to Gundam Online。 あ、ゲルググだ。ガルバルディを出す予定だったんですけども、ゲルググになっちゃいました。ガルバルディはあれですね、音がライトアーマーというか連邦の音ですね。ブーストの音がギャン、あんな音しなかったような気がするんですけども、まあ、もうちょいあのなんか、なんですかね、ゾンビみたいな見た目どうにかしてほしいですね。ゾンビっていうか、アポカリ、うん、なんでしたっけね、なんかミノタウスというか、味、ね、いろいろくっつけましたっていうね感じなのちょっとあんまいただけないです、私的には。なんかね、見た目さえ、お、こけなかったですね。こうやって私浮くじゃないですか。浮くんでね、バズーカはこけちゃいますよ。こけますわ。こけるからなんだというのだ。当たらなければどうということはない。つまり当たったらどうしようもないんです。これね。素晴らしいですね。ガルバルディとか言いながらですね、ぐだぐだ言ってますけど、割と新しいおもちゃを手に入れて、ウキウキルルンなわけですよ。なぜならこれがですね、ゲルググキャノンの時は出なかった、高機動ゲルググの時は全く出なかったですからね。マカクや、何でしたっけ、もう一匹なんか、ボールなんかもう一匹いたんですけど、名前が出ない。音があれですね、本当に。オッケー、ナイスです。さあ、もう一匹来てるよ。回収を優先させましょう。まあ、こういうことでしょ。危ねえ危ねえ。いやー、しかしですね、また全然話は飛びますからね、ついてこいよ。今ですね、あ、そうそう、マシンガンを抜きました。3点マシンガン必要ねえだろうっていう、まあ積載確保ですね。 F バズーカーの重要性と3点マシンガンを天秤にかけた時、やっぱ3点マシンガンだろうという話になって、3点マシンガンを抜いた後に、それに、まあ、バックで F バズーカーでこけないようにするためにバック耐性を入れました。素晴らしいチェックですね。ここはちょっとまずいですな。こいつで来る場所ではない。こっちに行きたかった。これも危ない。陸岸ジムヘッド、なんでこけた。あー、残念。やっぱね、武器は切りましたけど、ある程度ね、今の時代はバランスガットが生存率は高いのかなと。結局、火力があってもね、その間にあっという間に死んでしまったら意味がないのでね。攻撃減ったのかなと思ったら、なんかいますね、やっぱりね、銃弾が。
当たらん。結構下がりましたね。さあ、まあ中央に今度は押しこっちから押していきますよ。あ、回復ありがとう。グッジョーブって感じですね。危ない何が危ないって自爆さあ次あのね、銃撃はガンガン押せるんで、スチルムファースト打ち切ってチャッチャ変わるっていうのいいですね。使い捨てでございます。低コストは使い捨てでいいんですかね。まあただ最近は120秒までが中低コストって私の中のカテゴライズされてますね。今までは結構120は中コストだったんですけども、若干押されてますな。さあ中央から行こう。そろそろ他の機体がロールアウトされますので、今度はこっち。見え見え、コスト分は元取っているんですけど、ちょっと早死にですね、どちらかというと。重なっております。まあ、タンクはね、こけないからタンクを使ってるって人もいると思うんですよね。ギガンとか、この今点灯オンラインなんでね、まあ昔はそのもっと点灯したんで、全然今私的にはそうでもないんですけど、だいたい爆発する距離を見て撃ってます。直接当てるというよりも。本当はあれが欲しかったんですよ。なんだっけ、ゲルググ銃撃がなかなかうまいよ。世の中はうまくいかないです。まあ贅沢は言っちゃいけませんね。ガルバルディを舐めるではない。課金ではないんだな。この音がなんか本当に違和感ですね。連邦やってるみたい。なぜなら連邦初期 LA を乗ってたんでね。
上取られましたね。ネズミいっちゃおうかな。ネズミの価値を見出す。地雷だけ気をつけつつね。入りましたね。イエーイ。舐めていただいては困るな。ガルバルディオ。やったね。決めたっぱで。過去より結構ドキドキしますね。過去は別にもう最近は失敗してもいいやって感じでやってるんで。ああいいですね、このドキドキ。適度なこの緊張感、素晴らしいですね。ガルバディは早いのに軽く回るんで、でミサイルなんて、あ、マシンガン抜いてるんで積載も確保できてますし、いいですね。あのですね、はっきり言いますけど、ウィキとかあのツイッターとかの下馬評はあんまり評当てにしない方がいいですよ。自分で使ってみて、まあもちろん出ないっていうのはあるんですけど、あのそれから判断した方がいいです。結構ね、割と向き不向きありますから。いて、なんか動機息切れがじゃないですけど、こう言った方がいいな。そうだから人の意見、もちろん私の意見ってもあって、それは私のプレイだからガルバディが合うっていうパターンもあると思うんですね。だからまずはその人がもちろん参考にはしたいんですけど、最後の決定は自分で決めるべきです。最後の意見は人が言ってるからこうするじゃなくて、自分で使ってみて、しかも100戦ぐらいねできればねやってください。そのキャラでね、そうするとさらに見えてくるものが違うんです。できればね。いやー、さっきのネズミのタイミングが結構ジャストタイミングでしたね。敵が攻めてきてる時だったんでレーダーもなかったっていう、なかなかモリッと。本当はね、ビームシューターならばまた話は変わったんですけど、贅沢は言わない。いずれね、多分早い段階で GP 落ちてくると思うので、狙ってもいいかなという感じですね。ゲルグの連価としては非常に安くていいんじゃないでしょうか。はい、さよなら。よいしょ。やばいですよ。入られてますよ。楽勝だな。これね、守り寄りになってますよ。ちょっとまずいですね。あと5分これは。ビームライフルでこけることはないので、こっちを見すぎじゃないか。これはね、確実に潰してきます。中短波は良くない。やるときはやらなければ。どこだ。長いな、フルスト時間。逆転されてるやないか。
ちょっと手抜きしすぎですよ。あ、やべ、あれが G ライン。本日サスファイト、だから G ラインもなんか下馬評ではダメって言って使い方一緒だと思いますけどね。あ、やべ、中央レーダーなしなのやばいって言って、もう一回ネズミ行かないと、これもう一回ガルバールリーで、ただマークされてるのもねあるんでね、結構中央完全に押されてるんですよね。まあこれ本当にアクトザクと似たような動きができるので楽しいですね。アクトザクのあの アクトザクじゃねえ、ゲルグじゃない、なんだっけ、名前が出ない、ロズルザクですね。ほら殴られてる。ちょっとネズミ遠すぎすぎ、マジで。いくらなんでもちょっとひどいですね。1分だといくかな、間に合わないかな。こけなかった。来た、まだこ北にこたわるの何なんだ。いやーね、中央行こうよって感じですね。この芸術は歩兵差じゃないですからね、ネズミ差ですからね。この芸術全部ネズミでやられてますから、みんなしっかりしようよ。ないや、一回はいいんですけど、同じ手を食らいすぎ、そこは学ぼう。もったいない、これは本当にもったいないですよね。別に北とか行かなくても、ポイントはね、全然稼ごうとも稼げるんで、全然北なんか行かなくてもいいんですよ別に。ぜひですね、マップを中央、いや中央に行く人がいなかったですね。そうかすると全然中
中央で、まあね、このマップね、途中ちょっと行きましたけども、北の通路にこもることが非常に多いので、あそこ押し切れるなら行くべきですけど、押し切れないようだったら2でやるとああやって2積み上げちゃうんで1で守るとかですね、内緒は中央を押していくとかですね、起点を利かしてぜひ行きたいですね、行ってほしい、みんなそういう意識を持ってほしい感じの試合でございました。なんかちょっとかな残念な試合でしたね、悔しい試合でした。しかしですね、そんな話はまあ置いといて、割とこの構成いいですよ。もうこれも一切入れてないんですけどね、131の対爆モジュール400秒ね、まあ、ドズルザクの上位、私の中でのドズルザクの上位互換という感じでしょうか。ドズルはこの同じ構成の短式マシンガン F、 ただこっちの場合は同じ構成だけどもビームライフルファフが持てるんで火力高いよみたいな感じですね。あと最高速度が若干速く、ブーストレールが長い、だから非常にドズルザクとタメを張るかなという感じですね。まあ、対爆走行じゃないので、まあ、悲しみのコンカス、これくれよ、これがこっち欲しかった。まあよくある話ですよ、私はね、期待は出るけど特性は出ないっていうジンクスがあるので、そんなまさしくそんな期待でございました。それでは最後まで見てくれてありがとうございました。シルビでした。